ルガです。大人のラジオ第13回始まってます。そう、始まってます。スタートしてます。はぁ、パーソナリティはいじめショックというね、アクシデントでね。あとは外付けのハードディスクが壊れたらしいです。今まで使ってたイラストとか、歌った歌とか、これから歌う歌もいっぱい入ってたのに。ね。もうね、なんというか。そう、一人じゃ間が持たないよ。はい、オープニングは、あたこさんのリクエスト、パワーコード B で、I sing for you。 さらに耳がテンションを上げていかないとね、というわけで、私の独断で選ばせていただきました。大人のラジオを見てからガクポが好きになりました、だそうですね。ガクポの良さはわかりません。あ、まあ、いい人ではあるが、いい。まあまあ優しいし。あ、空気読んどこは認めるわ。つーか早く来いよ。選挙、あ、来た。明るい選挙。たんたたんたん、選挙、明るい選挙。と、おはよう、子猫ちゃん。あ、Tシャツ新しいのもらったの？また機嫌悪いの？めんどくせえな。時計、見てみ。はい。は？嘘？謝ろうか。ごめんなさい。うん。座んな、そこ立ってろ。寝ろ？いや、寝てないよ。あ、そう。熊で来てもね。服していい？は？こういった分際で何言ってんのお前。出せ。おたどりよね。いいっす。あ、質問のメールあったよね。どれ？これ？読んでいい？うん。ラジオネーム、千代さん。ルカさん、ガクトさん。大人ラピーさん、アタルティは？あ、また言うの忘れてた。またかよ。アタルティは？アタルティは？大人のラジオ、毎回楽しく聞いています。いつもありがとう。二人に質問です。はあ、そっか、俺だけだと思ってた。ガクトさんがちょくちょくタバコを吸っているのを見かけますが、銘柄は何でしょうか？ピースのスーパーライトです。ルカさんはタバコについてどう思いますか？びっくりした。ごめん、聞いてなかった。ルカさんはタバコについてどう思いますか？タバコ？そう。吸いたいままいいんじゃない？マナー守れば。だよな。マナー守んねえ奴はいるから、喫煙者の肩身が狭くなるの。頼むよ。マナーというか、モラルだよね、大人としての。そうそう。こっちないとかね。ああ、もう、ほんとそれはすいませんって、ね。夕飯おごるから、許して。いいよ。ああ、よかった。大変なやつ。声に出して言いたい学名。学名のコーナー、第3回ですね。はい。今日の学名は、パンダ。今日の学校はパンダみたいですけど。はは、熊できてるから。この通りジャイアントパンダの学名は、ハイルロポッタンメラノレウカ。イヒニキー。ハイルというのは、ギリシャ語で猫を表します。キュッ、キュッ、キュッ。
イエーイ。それで、ポッタ、これは足。昆虫のこと、ヘキタポッタって言うよ。ヘキタは六って意味ね。六本の足ね。あと、タコ。タコ。うん。タコは、オクトポッタ。オクトパス。そうそう、オクトンが走って意味。ふーん。は、パンダパンダ。ああメラノレウカね。うん。メラノってのは黒。メラニンの語源。おう、そうそう。ほいじゃ、レウカはなんだ。なんだってそんな簡単だ。白でしょ。正解。白黒の猫足の動物ってことね。うん。そんでね、レウカっていうのが気になってさ、調べたら、白頭足が出てきたのね。頭白いやつ。そう。レウコケファルスっていうらしいんだ。ケファロって頭か。そう。でね。うん。俺さ、何を間違ったか、ファルスでググったのね。うん。どういう意味だったと思う？知らない。は？なに？シヒコ？なに？シヒコ？ふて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 ふイラストをいただくことが多くなりまして。そうなの、皆さんありがとう。曲紹介と一緒にいただいたイラストも紹介、いいね、紹介しよう。うん、リクエスト曲はラジオネームパラジーさんから。ありがとう。メウさんでいいのかな、読み方違ってたらごめんなさい。獣の日って姫ついてね。あ、ほんとだ。今日はそして僕は獣になった。花束を投げつけて、いいね。ねえ、元の絵がこんなんなのに。な、たまにやがしへかけよう、大人らぴ。ははは、ねえ、この歌もいいね。かすれたミクさんの声がリアルでいいね。あれ、もう8分超えてるよ。え、早くね。誰かさんが来るの遅いかな。ごめん。教えて、アンゴ先生。いいか、今日は恋愛特集だ。おう、一気に4人の悩みに答えちゃうよ。4人？そう、4人。えへ、読むのめけんどくさい。いいよ、俺読むから。ほう。ラジオネーム、もやしさん。私には好きな人がいます。相手も私のことを好きみたいなんですけど、それを聞いてからその人の顔をまともに見ることができません。ほう。続きまして、カラザさん。この前好きな子に告白するチャンスがあったのですが、勇気が出ず告白できませんでした。次、はや。ラジオネーム、ヤマさん。クラスの女子と共通の話題を見つけられたのはいいのですが、どう話しかけるか、また話し方のコツを教えてください。うん、ラスト、ジョーカーさん。今私は海外に住んでいるのですが、昔よく一緒にお出かけしていた人と、帰国してから何を喋ればいいかわかりません。一気に読んだね。うん。ヒーカお前ら。考えてる時間があったら行動に移って。よく考えるのも大事だよ。考えたってな、人の気持ちなんてわかんねえの。
当たって砕けろ精神が大事なの。時と場合によるでしょ、それは。自分の気持ちを伝えるってのが大事なんだよ。相手のことも考えなきゃ。いいじゃん。みんなまだ若いんだろ。だから、触ったくても触らないとかあんだよとか。それがわかんねえんだっつの。もういいよ。え、あんなにお前の話、お前の話、なんてない。そうかそうか。でもね、今は、リスナーさんのお便りに答えなきゃいけないから、後でじっくり聞かせて。だから、私の話じゃないっつーの。じゃあ誰の話。ほらもうエンディングじゃん。もうグダグダじゃん今日。いつもでしょ。てかそもそもあんたが遅刻するのがいけない。わやんの。ちょっと話聞いてる。説教なら後で聞くから、最後ぐらいちゃんと締めようぜ。ルガの根拠なし血液型占い。はい。A 型、ゼーラの人に気をつける。お互い裸ならいいんじゃねえの。次、B 型、人の悪口を言う人に注意。悪口は良くないかんね。ねえ、O 型、食べ物をそばにする人に注意。あ、注意って気をつけるじゃなくて忠告の方。最後、AB 型、誕生日にプレゼントをあげたのに、こっちの誕生日を忘れてる人とは縁を切りましょう。でもおめでとうは言ったよ。プレゼントは壊れたハードディスクの中。あ、そうなんだ。うん、カイトへのプレゼントも消えたわ。でもさ、どんなに遅くなっても渡すから、ね。うん。はい、じゃあ締めよう。ご飯行こう。うん。それじゃあ皆さん、また次回お会いしましょう。グッバイ。おやすみ。絶対次回言わしてやるかんな。